何これ。全然わかんないんですけど。え、大鈴も聞いてない。いや聞いてないです。ヤシロさん知ってると思ってたんですよ。聞いとけよちゃんと。いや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 、まあでも我々ってことはね。うわっうるさ。え、安本さん。はい、安本さんです。なんで安本さん、どうしたんですか。まあ、ノズズくんと、そしてヤシロタクちゃん、はい、そして私安本、共通点ありますね。何ですか。おおですね、男。そっちから行く。違うんですよ、我々に共通点、それはもう一つの作品、一緒の作品出てますよね。さあ、鈴鹿、なんていう作品ですか。大足ですね。そうなんですよ、私ね、伊達のぞみというね、僕、まあ、コーチの役で大足に出させていただいております、安本博と申します。よろしくお願いします。お願いします。そしてあなたたち雑談してましたが、名乗ったかい。あ、名乗ってないです。カメラに向かって名乗ってください。はい、テレビアニメ青足の青い足役を務めます大鈴浩二です。はい、お願いします。続きまして事務所のパイセン。はい、富樫誠二役を演じさせていただいております、八代拓と申します。パイセンです、よろしくお願いします、はい、ということでございまして、本日やることはこちらでございます。青足プレゼンツ伊達のぞみ、緊急ミーティング。なんだそれ。さあ、というわけでございまして、今日この3人でやることはですね、メインキャストの2人にもっとサッカーのことを知っていただきたいなということでございます。まあ、青足はね、サッカーのアニメでございますし、結構リアルな描写、あんまりなる個人技だけじゃなくて戦術面だったりとか、メンタル面だったりとか、このね、サッカーのことをより知るとですね、青足が100倍面白くなる。なかなか見ない栄養素。安本さんのなかなか見れない。シズールの真似。青足4月9日キックオフ。